なのよ。The wheel of fate is turning. お、なんか昨日やった宣言。はい、行かなくて、ニュー隊のエル見ていきましょう。追ってけど、ヨンディ引っかかって、ファーストヒットはニュー側。ヤンディディ、あっ、あー、 C のカウンターして、画面端でワンコンボ、ブルブトリガーから、6C、C から何もしない。ボギーの選択、D から中段取って、中段取って、ブルブトリガー。ワンコンボ 2D 押してる、おっ、うまい。おお、なんだこれ。お気に入りからワンコンボプレイドからヒット重ねて 6A ジャン2D。 おお、ゾンビ見えなくてバスト D セラ取る C 確認したっぽい。ブルームトリガーから VGDD から戻って青い DD からボタン押してる。バーギャンゲージ交換して6A から前パンしっかり見てる。 4B 大工から DDDD ジャンディ DD ジャンディ DD からの超ひまらい。1ラウンド目取ったのはかかしたのに、やべえかっこいいぞ。2ラウンド目、うわーさっき見たこれ、すごいシャーミぐらいカウンターからどっか行った。ゲラもう一回通す、ゲラ補正を切っていく。ブルームトリガーから DC ジャンシージャンディーからさっきの見たのこれ、あ、つながるそれ。 6CC から 6B まで2ラウンド目流れるように取っていった。真珠ファージノコ最終ラウンド、まず 2D で様子見てもう一回 2D 踊っていく。画面発言として中段下段下段からブルームトリガーから引っかかって大事には至らなかった。画面端から逃げることに成功した。かかしさんのミューからの、お、うまい、うまい、色々あった、色々あってちょっと足が短かった。高みくらいしっかり確認している。 BC からジャンシリー、もう一回いつものコンボして画面端にご招待、めくって戻って何もない。シークルから手を持って3を取ったのはノエルゴア、ラップしたけど確認できなくて、あ、危ね、急なギャドース。ヨンディでバースト対策をしながら2に差し込んで、もしセンターヒットから重力くどうなる。 DD、CD からめくってめっちゃ走るよ、どうなる。おー、 2D させてバーストカット、ほっぺけからエラー、どうなる。うわージャンディから 4D 押していた。勝ったのはファジファジのノノアル。先方戦か、先方戦勝ったのはアッセン Z の、鎮守ファジノコ。大将戦出てくるのはこれ誰だ、ニューだから。はい、大将戦見ていきましょう。ミュー対レディウス、必ずお互い距離を取って牽制の試合。おお、すごいレノリーよけど、おカープヒットはレディウスは、あ、オーバートライからさっさりしていく。ミニ D からランとからしっかり決まって DDDDD からのダウン。おっ、リバサージャン、おおおお、今なんか読み合いが深すぎてちょっと実況できなかった。 C の T からヒットするから AB ガジャン無理はしない。ジャンシーがレドリー、うおーマジか、レドリーで読んで CC ダンビーまで噛み合った。ドヤリー成功性1段と取ったのはメガゾード力のレディース D、 母ちゃんが殴る殴る、おっ、いろいろあってファーストヒットはニュー側、しっかり取ってる 6C、 わー、この場所とこの城入れ場通して C から B、 2C、 6C、 なんと B、 2C から動作だけど問題ない。あー、スヌーイがしっかり対策されている。お、なんか すげえのが出た。ノヤリーからシューラン見えなくてバーサー、どうする
6位からガードレイス、母ちゃんのフォローして3位から2位に引っかかってしまう。 6B から打たせ直してワンコンボ、ジャンプしてどうする、耳重ねて母ちゃんが乱舞していく、中段からクラストリガーから何かが引っかかった。勝ったのは、アッセンゼット、おめでとうございます。いやー、ラグナ、残ったのは富山勢と福井勢、どっちが切符持っていくのやら、開幕見ていきますよ。開幕ラインは下げるレリウスと上げるラグナ、無理はしなくて立ち回り、おっ、B が変わった、繋がるんだ、なんだかな、ガードレインから3キロから進まって、昇竜拳投げ、しっかり抜けてる、いろんなことがあってバスト通して画面破棄をゲットしたのがラグナガワ、2D からテラ、2DC、ガントレット、おお、レドリー強気だな、ガードレースから3C、ダウンを取ってシューズ前転は許しません、 2C、ロイガから6C まで、1ラウンド目取ったのはメガドードリオのレリス、レボン2アクション、はい、2ラウンド目ダスミリ飛んでよけて AA から、お前パンしっかり上を見ている、 TC ベリアレッジ青いけど問題です、ヘルスファングでワンコンボ、テーラ CD が6位見えなくてバースのショックカット、あ、この指導いろいろあったけど見つけました、あ、2段目が引っかかって運び込む、見せたぞ、まあ問題ねえや、昇竜拳切り返していく、ガーディアンで嫌って距離を取る BC、 ヘルムファングラッキャンから 3C、 まだ終わりじゃねえぞ、ネットスパイク CC、 ベリアレッジ C、 昇竜拳前線が通る、 B が置いてある、2ラウンド目取り返して最終ラウンド、ほいベリアレッジチューズをガードさせることに成功して 3C がノーマルヒット、入れっぱかな、少しロイガーどうする、カジャンスが右肩に入れて、おー、フラットサイズレドリー噛み合っていく、なんとね、ラインを上げてチューズ、お、うまい、さっきの1回入れて、うわー、地獄のような何、うわ、そこ読む、連続だ、ここはロード、無理はしない、 6T からガードレス爆弾に引っかかってつながらない、連続前ジュース決戦、おーっと今アップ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 昇竜拳が漏れて、どうしたからなんと C、 2C、 母ちゃんまで、いやーこんなものではない、青の力、みぞえさん行動はあってだけど、あーっ、悲しみの立ち、今ちょっと面白かった、まあ難しいよね、青の力とはその程度ではあるまい、先解いてくれないなら The Wheel of Fate is turning、 はい、大丈夫で見ていきましょう、ノエル対ワルゲンハイン、お互い火曜で無理をしないからね、カラジャンプからスタート、ジャンシーがノーマルヒット、外にめっちゃ走るよ、オオカミからワンコンボ画面走れ、ローリングゾバットドロップキックからダブルクルンとバーストの画面走をゲット、お値段が見えねえ、ジャンディー、おー噛み合って気を入れるジャンシーから、あっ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 、なんかいろいろあって踊っているのノエルガワ、スピーが引っかかって画面上でワンコンボ、 2C から 6D、 2C、 ローリングゾバットからダロキック、どうする、おおおガーキャン、暴れ潰しの形になった、ジャンディからワンコンボ、 6D から 6D、 ハイラー、どうする、めっくりしっかりガードってガーキャンで、お、前転を通す、おなんだこれ、めくってゲラン、おっボタンを押している、素晴らしい、1ラウンド目だったらヒンカさんのバルケン、
くれ。そこで行けよ。小さく。まあ、なかなかいいが。一致せよ。おお、肩が倒れている。アイラから6CC62 アイラから、これは噂のファントム式。おっおっ、だいぶしっかりワンコンボ DDT から、ちょっと待って、押している。うおっ、バグってしっかり勝って、ちょっと待ってから、おお、かっこいい。おっおっ、投げている、ドイツ20。あ、勝ったのはヒンカザのバルケン、これで決定戦となります。しばらく行きましょう。出てくるのはレリウスとバルケンハイン、勝った方がギンギップだ。 The Wheel of Fate is turning. Rebel 1 Action。はい、開幕で乗っていく、レイルフにバーストゲットとバルケンハイン、さら画面端を渡して、見えないバスアップ。おー、ランレイが強い。持って投げ落とせ、ロイダーからラントからのカウンテバクテ、しっかり勝てるガッキャンから生命系、ゲランガン 6T から暴れつぶしのオンパレード。おい、これは1ラウンドで取ったのはメガドードリオのレリウス、優勝にリーチ。なんだなんだ、いろいろあったけど、で、しっかり落として、あー、見合ったけど硬直さでマイナス。画面端ドロップキックから 2C6B2C 肩から入って BBC ワンダウンから 6B 重ねて肩から入って入れば潰す、ジャンプ以降しっかり潰して、もう1回、これは 6B が引っかかってワンコンボ。 BC から 6B 重ねてクラッシュトリガー、しっかりと1個でコンボして、ラウンド取り返していく。最終ラウンド、レボン3アクション。レボン、これはどう、連続タイムでイニシアチブ取ったのはバルケン側、ダンシーから、お、4打っぽいけど、あっ、これ6Tカウンターから BC ロイが落として、もう1回シュースをガードさせることに成功して、下段から決まって6Tレパスですから落ちて、あ、バレを通せ、バーギャン、バーギャン、バーギャン、うおー、前へ押す勇気、どうする、お、いいね、2連覇潰して、お、これこのコンボ捨てる、見つけて B 置いてある、 C から、どうなる、うおー、 B6B からワンコンボバスト、どうなる、めっちゃ焦るよ、あ、ゲーラゴンから BC ロイガーからダウン取って、どうなる、バーチャンランベ、これはクラッシュトリガーで割れた、これは B ロイガーまで勝ったのは、アッセンジェット、おめでとうございます。いやー、ドードル君強いな、夜年並みには勝てんということか。ですね、一応銀切符取った人はですね、なんか